はい、皆さん、こんにちは。ニクです。こんにちは、大輔です。プロになるためにどのぐらい時間かかりますか？はい、そうですね。このについて説明したいと思います。はい。すごく大事ですね。はい、早速、一人の生徒さんの成績見ましょはい。うか。はい。見てみましょ昨日は私は二人の生徒さんとう。はい。ご飯食べに行きました。ああ、そうなんですね。なるほど。一人の方の成はい。績はこれですね。おー。彼はまだ稼げてないから、この成績はデモの成績ですね。なるほど。うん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 。もう一人の成績は、これ、はい。これは実際講座、小さい実際講座ですね。あ、実際のリアル講座ですね。なるほど。マイナス、少しマイナスですね。なるほど。そう、この二人は、はい。多分、一年前から一緒はい。に勉強してますね。なるほど。1年前から勉強して、これ1582回の取引ありますね。そうですね。うん。彼はよくやりましてですね。うん。1年以上ですね。1年半、彼はですね。なるほど。へえ、頑張ってますね。頑張ってる。すごく頑張ってる。ですね。うん。彼の損失の原因は、はい。勝率はちょっと低いです。なるほど。僕ですね。あ、そうですね。できれば50%なるほど。の勝率欲しいですね。はい。はい。リスクはたまに1以上になって、でもいつも1以上にならないです。なるほど。そうですね。0.7とか0.97とかですね。はい。もう、他の方の実際構図の問題は、もう勝率問題ない。はい。4%。でも問題なるほは、リスクをちょっとど。低いですね。そうですね。これ低いですね。ちょっと低いですね。うん。多分ちょっと大きな損失になります。そこが原因ですね。はい。そうですね。もう一人の生徒さんのトライを紹介したいとはい。思いますね。あー彼は金曜日、はい。デモで話しました。うん、うん、うん。彼のトライも見ましょうか。彼ははい。ダウやってますね。おー、なるほど。ダウのボラティリティ高いから、たまによく稼げてる。でも、うん、よく負けています。なるほど。OK、この人の成お、こ績、れは高いですね。たまによく稼げてるですね、この期間。はい。よく稼げてる、その後で、負ける。はい、ボン。なるほど。少し稼げてる、うん。もう稼げてるよ。失うん。敗したら、損切りをもらない。これが原因ですね。なりますね。うん。最初のポイントは、よく個人トライさんは、はい。もしチャート分析うまく使うようになると、はい。簡単に稼げるようになると思います。うーん。もしなる私の戦略を真似したら、はい。もう簡単に毎日は稼げるようになります。ね。うん。でも、よくトライしたら、はい。勝った。もう、毎日はルームはないです。ああ、なるほど。もし、この方のトライ、ワークブックを見ると、例えはい。ばね、はい。この人のトライ見ましょうかはい。は、うーん。この人のトライのワークブックログインします。はい。この人のワークブック見ましょはい。う。彼は一生懸命、毎日ワークブック書いてるですね。おー、すごいですね。例えばは、先週の月曜日、はい。よかった。$250を稼ぎました。おー、そうですね。頑張りましたね。サポートではい。書いて、トライうん。の前によく準備します。はい。なるほど。何の戦略を使った方がいいとかうん。選択して、あまりトはい。ライする4回トライします。
はい。彼のエントリーポイントを見ましょうか。はい。おお、すごいじゃないですか。ここで買って、ちょっとエントリー遅いと思います。でもよく判断しましたと、利益のよく伸ばした23%。ああ、まあ、大丈夫ですよね。素晴らしい。この買い、すぐ損切りして、それは悪くない。でもう一回エントリーして、利益伸ばして、プラス9%になった。おいや、いいじゃないですか。は素晴らしいですね。はい、そうですね。こういうトレードですよね、やっぱり。素晴らしいトレード。はい、素晴らしいですね。ド。でも、彼の問題は、はい。もし失敗したら、ルールを守りたくない。ああ、なるほど。例えば、火曜日はい。は、ちょっと似てる。でも見て、はい。買いダメ。OK、売りましょう。売りましょう。それと、売りダメ。売りダメ。買い一回よく利益伸ばした。売りはあまりチャンスなかった。ギャップはちょっと足りない。売りダメ。OK、もう買いましょうとか。なるほど。ちょっと焦って、あまり戦略を持ってないみたいなるほど。そうですね。もし買って、そうだと、いきなり売りになると、ギャンブルっぽいですね。なるほど。トレードの前に今日は順張りか逆張りか一つの戦略を選ぶと、トレードのために良くなると思います。なるほど。はいですね。でも彼のワークブックは素晴らしいですね。彼も書いてる。もう、ルール持ってない、感情的に。そっか。なるほど。感情制御できましたかっていうところで、いいえってありますね。そのポイントは彼は気づいた。前よりためによく稼げてるんですね。200ドル。そうですね。先月はたまに226ドル。あ、いいじゃないですか。次の時もある。でもまだ失敗したら、ルール持れない大きな損失が出る。1週間全部負け。なるほど。昨日は彼と話したら、彼は、なんで私ルール持れないのなんでいつルール持れるようになるとか、ちょっと困って、でも最初の一年は、チャート分析ばっかり考えてるですね。まだ彼はあまりニュースをあまり気にしないですね。例えば最近ボラティリティ高い、トレンドは強くて、もう、利益のバスのチャンスがあります。でもダメだったら、もう損切りして、ちょっと休憩した方がいい。ですし、彼はもういつ。でも、今は彼、分かるようになった。うまくためにメンタルは大事ですね。でも、最初の一年はチャート分析、リスク管理とか、でもその終わったら、その勉強終わったら、もう、メンタルは大事と彼はここに書いてる自信を持つ。でも、私は投資銀行入ったら、20歳ですね。2年は上司の注文だけ管理します。自分のトレードはできない。リスクちょっと高いすぎる、まだ未経験だから、よく私、生徒さんと話したら、もう、皆さんは何週間、何ヶ月かかる。うまくたまる。でも、実際は何年かかる。そうですよね。それは事実ですね。もう自分で新しい仕事場働くと、もうすぐ税金は取れないですね。結構、経験が必要し、もう時間かかりますね。最初は基本のことを勉強して、それは多分3ヶ月、6ヶ月かかる。何でも結構プログラミングとか、何でも仕事とか、すぐちょっと基本のこと分かるようになると思います。なるほど。でも、うまくのために経験が必要ですね。経験があれば調整できます。今週は先週よりちょっと負け続けです。もう少し小さい損切りの方がいいですよとか、もうすぐ
アメリカの CPI の発表があります。CPI の前に、いつもマーケットちょっとおかしくなる。逆張りチャンスがあるかもしれない。でも、ボラティリティ高いとか、いろいろトライしたら、いろいろ経験があれば、自分の戦略をもっと調整できるようになると思います。と、自分のメンタル強くのために、それも時間かかりますね。そうですね。もちろん皆さんのメンタルそれぞれもう一つの生徒さんのトライブ見ましょう。皆さんのチャレンジはそれぞれでも、メンタルは皆さんのメンタルのチャレンジそれぞれです。ほとんど私の生徒さんはあまり自信はない。どうしようとさ、ブレーキ伸ばした方がいい。でも、もちろん、サポートできますね。このふうにやった方がいいですよ。もう損切りの後で休憩した方がいいですよとか、いろいろアドバイスをしたい。でも、自分でやらなきゃですね。トライの時は一人だから、自分で何か作った方がいいと思いますね。もう一つのプロブレムは、彼はうまく時は、すごくうまくなる。すぐ10とか20ピップス稼げています。この日は少し準備して、この日はコツコツ稼げてる。ちょっとチャート。でも、ここで買って決済、ここで買って決済。悪くない。ですね。でも、もし彼のトライ見ると、稼ぎの日は$10。負けの日はほぼ一緒、$10。なるほど。ですね。もっと稼ぎの日はもっと稼げるようになると、1日のリスクオールは1以上になると、もっと構造だけは高くなると思いますね。はい。なるほど。このポイントは結構、基本のことは勉強は何ヶ月かかるですね。どのコースやってでも、多分基本のことは一緒ですね。私はいろいろ教えるでも、どのコースでもほとんど似てると思いますね。じゃあ、基本のことは、もう、フィリップ証券の方は、このコースは無料アクセスできますね。もし、そうですね。素晴らしいですよね、本当に。もし、フィリップ証券の講座開設したら、このレポート、コースを無料アクセスできるようになる。基本のことは、もう、どこでも勉強できると思います。私は、短いの PDF とテストで教える。マーケットのこと何ですか、何ですかとか、こういう統計何ですかとか、戦略は、私、ボーンジャパン、移動平均線、いろいろ教える、センチメントとか、多分ほとんどの人は、基本のチャート、分析を分かると、資金管理も分かります。そうですね。と、最後にメンタルコントロールですね。多分このコースは全部勉強のために、多分2週間、3週間だけかかると思います。ほとんどの PDF は少し短い、すぐ読めるように思います。2、3ページ PDF があります。自分のペースで勉強できる。でも、うまくのために、多分何年かかると思えば、自分のストレスも下がります。でもよく、そうですよね。なんで稼げないの？もう3ヶ月頑張った。でも、時間かかりますですね。でも大事なポイントは、勉強の間にギャンブルしない、最初デモでトライして、その後で小さい講座でやると、トライはもっと安全になると思いますね。でももしプレッシャーがあれば、すぐ稼げなきゃ、すぐ実際の講座使いたい。大きな損失出ると、もう続けないですね。一番大事は続くのことと思います。そう思います。ぜひ皆さんは何週間の間に稼ぎたい、何ヶ月の間に稼ぎたい、何年の間に稼ぎたいと思えば、もっとトレード安全になって、
プロトレーダーになるの可能性高くなると思います。